レイン先生の熱血授業編。逃げさしまくり大学ボートレース学部の教授レイン・パターソンだ。出血を取るぞオリバー君。兄さん所属普段は教授、今日は生徒のオリバー・バンスです。よろしくお願いします。全然普段教授をしてるように思えないが、まあ毎回ね、普通に反応したらマンネリかなと思って。なるほど、そうか。今日もビシバシと体育会系の指導でボートレースを教えていくからな。はーい。まあ、言うほどビシバシの体育会系ではないですけどね。アキアキしてますけど。いや、結構熱い魂を持って講義をしているんだが。まあ熱い魂を持っての講義のところは、全くもって同意ですけどね。じゃあ今日も熱血指導お願いいたします。任せてくれ。はーい。3限目は展示構想の見方だ。ボートレースの展示構想ってなんだか覚えてるな、オリバーくん。確か、あれですよね。競馬でいうパドックみたいなやつですよね。そう、さすがオリバーくん、その通り。ちょっとギリギリでした。何がうろ覚えでした。正直うろ覚えでした。申し訳ない。素直だな。はい。まあでもさすがと言ったところだな。はい。スタート展示と周回展示と呼ばれる2種類の展示でコース取りだったりボートやモーターの調子を見てみんな予想の参考にしているんだ。なるほど。ボート、あれですもんね、モーターとかがすごい大事って言いますけどね、初心者の僕にはまだちょっとピンとこないので、今日いろいろと教えていただければと思います。任せてくれ。ここを制する者がボートレースを制するぞ。なるほど。まず最初に説明するのはスタート展示。ボートレースは定番と進入コースが異なることが多いから予想をする上では欠かせない直前情報なんだ。確かあれですよね、若手選手は外側を走るみたいな話ありましたよね。そう、それだよ。ボートレース琵琶湖の澤田選手も最初の頃は外側から走って経験を積んだって言ってたよな。こちらですね。そう、こちらだ。これが今スタート位置に行こうとしている状態だ。なるほど。あれでしたね、なるべくこうスタートのタイミングは取れなきゃいけないんですよね。そうなんだよ。フライングスタートっていう決められた時間内にスタートラインを切らないといけないやつだな。で、今自分はどこからスタートするぞっていうスタート位置を決めるところまで来ているんだ。なるほど。今ようやくスタート位置に1号手の選手はついてるな。続々とスタート位置についている。はい。で、この他にもスタートタイミングを見るのもポイントなんだよ。なるほど。さっき言ってたフライングスタートっていうやつだな。あれですよね、確かすごいフライングしてしまうとかなり重いペナルティーを課せられるってやつですよね。そう、スタートラインを0秒ジャストで通り抜けることを基準にそことどれくらい差があるのか見れるのがここなんだ。ここか。そう、ここなんだ。なるほど。今外側の選手はちょっとだけもう少し早く行きたかったかなってぐらいの余裕があったように見えますね。そうなんだよ。これがスタート展示だな。出走表でも話したけど A1 の速い選手になると 0.0 何秒でスタートしてくるから本当にすごいよな。 0.0 何秒はもう精密機械のやり方なんですよ。そう、すごいなんだよ。本当にすごいよな。なるほど。続いての展示は周回展示だ。コースを2周するからそこでちゃんと内側回れてるかばたつかずに乗りこなせてるか見てみよう。実際の映像がこれだな。はい。ここだよ、ここ。周回展示。はいはい。一人一人のコーナーもちゃんと見れるな。これはいいですね。これは選手のコンディションとボートのコンディション両方見れるから、これはかなり大事ですね。そうなんだよな。これは本当に大事な展示だからな。他にはどこ見ればいいんです周回展示後にタイムが出るんだけど全部で4つのタイムが出るんだ。展示タイムは2周目のバック側の直線 150m のタイムでだいたい平均が 6.5 秒くらい。時速に換算すると 80km 前後だからかなり速いことがわかるな。
直線タイムはその名の通りバック側の直線のタイム。回り足タイムはコーナーを回り始めてから終わるまでのタイム。一周タイムはちょうど一周する時のタイムだな。この中で特に重要なのはどれだと思う？やっぱ一周タイムが重要だとは思うんですけど、でもね、何回もやっぱ映像を見てきた中だと、この回り足タイム、ここでやっぱり差をつけてるイメージがあるんですよね。特に3番以降、4、5、6の番号を持った方はやっぱりここで、カーブ、この回り足の時の速さで抜いてるイメージがあるので、ここが大事なんじゃないかな。じゃあ回り足タイムということでいいですか？ファイナルアンサー。ファイナルアンサー？ファイナルアンサー。なんだよちょっと溜めたからマジで今焦るな。やっぱドキドキするんだそれって。ドキドキするねこれね。でも大正解、回り足タイムなんだよ。差が大きく出て勝負を決める大事なポイントとなるコーナーのタイムだから、君たちもよくチェックしような。やった、嬉しい、やってました。いやさすがだ先生。でもそうですよね。でもそうですよね、今までの映像を見てるとやはり外回りの選手が勝つ時って大体この回り足のこのカーブの時に内側をついて追い抜くっていうパターンが多いと思いますので。そうなんだよ。そうなんですね、やっぱり。一番の見どころだからな。レイン先生、近江ポイントクラブって何ですか？説明しよう。ボートレース琵琶湖で電話やインターネットで船券を買うとポイントがつくんだ。そのポイントを集めるとここでしかもらえない特典と交換できたり、なんとキャッシュバックもできちゃう。しかも入会費や年会費は無料。ボートレース初心者も上級者も近江ポイントクラブをチェックだ。じゃあどれくらい違うのか、上位 20% しかいない A1 選手と B2 選手の回り足を見比べてみるか。ほう。やっぱそんなに違うもんなんですかね。そうなんだよ。これだな、1号艇の選手が A1 の選手だ。で、6号艇の選手が B2 の選手だ。どれくらい違うか見てみるか。あ、これが1号艇の選手だな。回ってるぞ。綺麗になったですね。すごいスレスレだよな。で、緑色の方が B2 の選手ですね。そう、今から来る6号艇の選手が B2 の選手だ。この方だな。そんなに悪いようには見えないんですけど。でもどうでしょう、もう一回見たいな、全体を。もう一回見たいのか？そうですね、やっぱり先に、A1 選手見てしまったので、確かにな。B2 選手の見てからもう一度見てみると、そうだな。じゃあもう一度 A1 選手を見てみよう。でも、こうしてみるとやっぱ小回りがすごい効いている気がしますね。そうなんだよ。 B2 の選手はかなり丁寧に回ってるような印象を見受けられるよな。そうですね。でもやっぱりそうですね、一旦ブレーキをすごい効かせてるような感じが、ブレーキはなさそうですけど、ものすごくなんか無理やり止まってるような感じが今ありましたね。そうなんだよ。なるほど、確かに全然違いますね。そう、差が出てしまうんだよな。やっぱ A1 の選手はこう無駄がない感じがすごいしましたね。そうだな。すごくなんかこう小回りが効いているような感じで、そこに差が出るんだろうなって思うよな。そうですね、減速のなさが明確でしたね、今2回見ると。そうなんだよ。他にも直線タイムはコーナー出口からのアクセルをかけ始めるところからスピードが乗るまでのタイムがわかるし、展示タイムでスピードに乗り切った伸びをチェックできる。なるほど、そういうタイムの確認だったんですね。ちなみになんですけど、今この見えてる映像のこの黄色とか赤色になっているのは、これ特に速かった方という意味で合ってますかね？そうなんだよ。赤がそのタイムの1番、黄色が2番って意味だ。なるほど、ではやはり赤色の選手に特に注目したいところですね。そうだな。ここでさらに一つ知っておくといい情報なんだが、引き波についてだ。
なんだかわかるか？引き波？引き波ってなんだろう。まあ、波っていうからには、まあ、そのまんま波のことなんでしょうけど。引き波とは、ボートが走った後に残る波のことなんだ。はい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 。そう、ここにはまるとボートを操縦しにくくなり減速しちゃうんだ。いいモーターはこの引き波を超える能力が高いんだよ。ああ、これあれなんですよ。思ったんですよ。こう遠藤さんの第1回の講義の時のレース見た時に、綺麗なカーブを描いた後にこの引き波に後続の選手がなんかハマったんじゃないかなって。今後続の選手波で減速しなかったかみたいなのがあったので、はいはい。なるほどな、これ重要なんですね。そうなんだよ。引き波の影響で先行戦が圧倒的に有利なんだよな。だからか。最初の人は何にもないけど、後から来る人はこう前の人が作った波をこう明確に受けちゃいますもんね。そうだから1マークで頭を取れるかが本当に重要なんだ。先頭をしっかり取るためスタートをいかにうまく切れるか、そこが勝負の分かれ目といっても過言じゃないな。なるほど。やはりそうなると展示のスタートはよく見ておかないとですね。今日教えた内容は概要欄にあるリンクから確認できるから、しっかりおさらいをするんだぞ。はーい。さあそろそろ3ゲーム目も終了の時間なんだが、先生今日はどうだった？今日のはなかなか僕の中で知識として蓄積されていなかったものなので、改めて授業を受けられてとても楽しかったです。特にね、引き波の概念はなかなか面白いですね。確かにそうだよな。これいかに先行選手はいかにこれ引き波に相手を巻き込ませるかですし、で後続の選手はいかにこれを避けてトップへ躍り出るかのこの駆け引きもまたボートレースの魅力なんじゃないかなって思いました。そうだよな。改めて A1 の選手の凄さだったり、遠藤選手の凄さも分かったよな。はい。やはりいろんな魅力が詰まっているんですね。知識が増えるたんびにそれが分かってとても楽しいです。それじゃ今日のまとめはこれだ。はい。次の講義ではいよいよ変換予想を教えるぞ。それではさようなら。さようなら。